ビビブラッド、魔界級のサーフェイスに挑戦。今回は超人部隊で出撃。ドレスを汚さない。最初から全力で。油断したら一瞬で終わっちゃう。サーフェイスの前方はシンプル。厄介な状態異常がなく、まっすぐ攻めてくるので、かなり戦いやすい相手ですね。ダメージは全然稼げないけど、今回は超人らしく真っ向勝負。強化して釣り合う関係を、のんびりお楽しみください。やつらに目をつけ、行くわよ、行け。やつらに目をつけ、行くわよ。やめろ。やつらに目をつけ、どれ、行け。ここで花嫁キララの奥義を使用。奴らに目をつけ。階級初心者は心が弱いのです。事故で簡単に折れちゃうので、安全第一なのです。まあ使っても普通に事故るんだけど。奴らに目をつけ。それ。ここから攻撃が激しくなるので、適宜アイテムで回復。そしてひたすらお祈り。集中攻撃とクリティカルやめて。やつらに目をつけ。行くわよ。やめなさい。やつらに目をつけ。どれ。やつらに目をつけ。スノーウェディングに御所、誓いの口づけよ。それ、どきなさい。奴らに目をつけ。行くわよ、行け。奴らに目をつけ。奴らに目をつけ。こんな、それ、行け。そっちは任せた。オッケー。や、奴らに目をつけ。こんな、えい、行け。そっちは任せた。オッケー。は、奴らに目をつけ。やめなさい。スノーウェディングに御所、誓いの口づけよ。それ。やつらに目をつけ。どれ。やつらに目をつけ。どれ、いけ。このやらないさ。やつらに目をつけ。どれ。SP 足りてませんよ、バカなの。そっちは任せた。オッケー、どきなさい。やつらに目をつけ。終わった。500万ダメージ超え。多少ミスはありましたが、これだけ稼げれば大満足。ただ上位争いになかなか入れないのが残念。ご視聴ありがとうございました。ゆっくり投稿していくので、今後もよろしくお願いします。